こんにちは、吉田さん。R の思考ですか。まあタイトル R でしてやっていきましょうか。でも内容は寿司のことです。寿司がね、ものすごく高価だった時代っていうのは、みんなで寿司の価値を高めていたんだろうなと思うんですよ。例えば寿司職人っていうのは、10年とか20年の修行の末になるものだし、そういった苦労の末にね、いろんな悔しいこととか、ライバルとの振るい落としがあったところで、最終的に板場に立って、つけ場で握っている人の、一貫の寿司の重みを感じながら食べるから高くてもしょうがないよねとか、頑固な寿司職人、いやいいなみたいな感じでね、まあ、食べてる方も悦に入っていたと思うんですよ。でもどんどん時代が進んで、お寿司ってのがより一般大衆化されてきてね、でそもそもお寿司ってもともとは一般大衆のものでしたから、それがある時になんか高価なものに上り詰めちゃったんですよね。で今また一般人の口の中に入るようになった時に、別に寿司をね握る人の、まあ、歴史とか苦悩とか修行とかっていう背景を感じなくても手軽に食べれて美味しいねでいいんじゃないかなっていう風になってきた、まあ、これを寂しい言い方するとコスパ重視の食事になってきたとも言えるんですけども、まあでもね、職人のそういった歴史背景を一緒に食べるっていう人はこれからもね少数だけども残ると思うんですよ。でそういう人は高い寿司を食えばいいと思うし、その世界でしかわからないようなね越に入ればいいと思うんですよ。その人はその人でそうやって食を楽しむっていう場所が担保されてるわけですし、それを提供する人もいるわけですから、はっきり言ってね、メシランで5つ星3つ星なんかわかんないけど星がいくつついてても、近所のラーメン屋の方がうまいって言えばね、その人の5つ星は近所のラーメン屋なわけですよ。最近ね、私のね住まいでも近くでも、なんですかね、台湾料理のバンバンっていうところがね閉店したんですよ。これ私高校生の時によく使ったところでね、消費税なんてない時代に600円でもうね腹いっぱいで、まあ辛いラーメンがあって餃子があってチャーハンがあってお漬物がついてみたいな感じで、もうボリュームたっぷりで600円だったんで、非常に当時の私としてはね大満足だったんですけども、それが時代とともにライバル店、競合店、それから感染症などの問題で閉店しちゃってね、で閉店したら下でね、やっぱりこう惜しむファンの声がブログとかホームページにどんどん届いたんでしょうね。まだね、再開店してましたよだからもうね、街がいっぱい出ててね、閉店したからこそその閉店っていうニュースがバズったみたいな。でやっぱ私みたいな30年ぐらい使ってる人間もいるんですよ。そしたらね、本当にね、あと1回行っときゃよかったみたいな人が押し寄せるみたいな感じで、定期的に閉店セールやったらいいんじゃないかなって思っちゃいましたけどね。まあ、そして R の思考じゃないかもしれませんけども、商売をやってきてね、プライドが不要だって人いますけども、私はプライドいると思うんですよ。どんなプライドかっていうと、毎日必ず何がしかの売り上げを作るっていうのは商売人に課せられた、まあ最低限のプライドじゃないですか。商品が売れなくてヘラヘラしてるとかね、ビジネスをしますとか言って副収入の1万円も上げれずにね、のんのんとしててね、それでプライドあんのかと思いますよ。商売をしてる以上金をもぎ取ってくる、お金を払った人が払ったお金以上に満足する、こういった世界を作り続けるからこそビジネスのプライドってのは保たれるはずなのに、何物を売るのにそこまで一生懸命する必要はないっていうのがプライドって勘違いしちゃってるのかなと。もっと泥臭くいかないとね、アクセスの低いサイトをたくさん作って、アクセスの低い YouTube をたくさん作って、それでもその少ない人のニーズを捕まえるために一生懸命頭をひねるっていうのは、まさにお客さんのためにやってることであり、商売人が唯一持たなくてはならないプライドじゃないかなと。つまり視聴者さんの気持ちを考えて、マーケットに様々飛び交う野望欲望に気づいて、それに対してアプローチをしていく、そのぐらいやんないとね。はい、ということで私もやりますよ、この場所から。ヒロト並みにこの背景、10年後も20年後もこの背景からお送りします。ただ私の白髪が増えてシワが増えるだけというね、まさに年輪を刻むビジネス、それが私の R の思考でございます。いってらっしゃい。